桜の樹海をのんびりお散歩している、竜に類似する生き物。狭い道を容赦なく塞いでくるため非常に邪魔。ぜひともおどき願いたいが、2から6回ヒットするテラー付き雷攻撃。フンヌの雷撃が超危険。単体攻撃しかできなかった猿王とは比べ物にならないほど強く、雷王の名にふさわしい難敵。新2では、サンダードレイクに名を改め、クリア後の隠しエリアに雑魚敵として出現。でかいのがいきなり出てくるのでインパクトがある。ただでさえ雑魚にふさわしくない高い耐久を持つのに、雷王のフンヌで属性攻撃でバフをばらまいてくるのでとにかく手こずりやすい。そしてクロスでは普通にそこら辺に出てくる。すっかり雑魚敵に溶け込んでしまったが、災いの雷土で石化をばらまくので危険。その核は未だ健在。